長谷堂での戦いの後、司馬昭らは酒呑童子の行方を追っていた。そこへ異界の忍び綾音が情報をもたらす。長谷堂から逃亡した妖魔軍を発見したと。太公望は綾音に引き続き偵察を行うよう指示を出す。酒呑童子らが逃げ込む先を見極め追い詰めようとの考えだった。そして同時に浅井長政ら長谷堂で仲間になった者たちが取られていた人質、その行方を探る意味も持っていた。酒呑童子を捕らえるため、人質を解放するため、司馬昭らは綾音の導きに従って軍を進めた。偵察してきたわ。私たちが追っていた妖魔はこの先の城に逃げ込んだようね。この先というと巨匠だな。今は光沢殿が治めていると聞くが、あの御仁なら綺麗どころを集めてでも不思議じゃないですね。位置が囚われているのもきっとそこだ。急ぎ助けに向かおう。ならおねね様も。愛する人のため懸命になれるって素敵ね。私もできる限り協力するわ。あ、いや俺とおねね様はそういうのじゃ。今行くぞ。一、待っていてくれ。無限転身流破人もそれほど甘くないわ。今日こそ酒呑童子を捕らえるぞ。時は有限なんだ。いつまでも追跡劇を演じるわけにはいかぬ。本体は正面から巨匠を攻めよ。無理はせず敵の注意を引くよう努めてくれ。その間別動隊は西より城内へ潜入する。そこから人質と酒呑童子を探すのだ。気づいた。わしの主治に行くんじゃ。誰にも邪魔させんぞ。このども奴らを消し合わせ。そこに聖聖殿が囚われているはずだ。一部屋ずつ探していくしかない。受け取ってくれよな。俺と勝負だ。覚悟しろ。潜入陣、無理をしすぎたな。今になって気づいた。貴様何者だ。翔太、見つかったか。この痛手では。待っていてくれ。それがしに必ず救い出してみせる。さて、小さいはどこだ。一人で寂しい思いをしていないだろう。どんな世界でも人は人を思っている。素敵なことね。元気がつかまったら俺も必死になったがね。まあ、起きてもないこと考えても仕方ないか。やつら正門から突破してくるぞ。一層危険を探すわけにはいかない。はいはいはい。お見事です。ここまでよ。ですな。将兵らの士気も高まりましょう。見事なお手並みです。
れたんだね。おねね様を救出できたなら本気で行かせてもらう。覚悟しやがれ、ひとひねりにしてやるぜ。我が知略に勝とうなど肩払いたいわ。置いとけ、次は容赦しねえぞ。さすがのお働き。よっ、あらや。私を手元に留めておきたい。董卓殿の審美眼もなかなかのものです。ですが、カゴの中の蝶は本来の美しさには程遠いもの。解き放たれ、自由に舞ってこその美、今こそ披露しましょう。正直もうダメだと思っていた。ありがとう。私のせいで山政様はいつまでも人質でいるわけにはいかない。無事正妻を助けられたのだな。安心したぞ。くださるのですね。ありがとうございます。これで人質は全員救出できた。あとは酒呑童子を捕まえるだけね。何？わしの女たちが奪われたじゃと？すぐに取り返せ。全軍進軍させろ。位置は無事だったか。ああ、よかった。さあ、俺と勝負だ。覚悟しろ。悔しいが、引かねば。液晶、打ち取ったぜ。さすがのお働き。俺と勝負だ。覚悟しろ。わしの夢が主人にくいな。あっさりやられるぞ。教えておくか。私を邪魔しに来た。お前の妄想に付き合うほど暇じゃない。俺たちの進む先にお前がいるだけだ。というわけだ。聞いてもらうぞ。おい、四天童子、このクズ、お前も一緒に来るんだよ。そもそも董卓には何の義理もないのだ。やってられるか。四天童子を狙っているなら、今のうちに倒す。私を捕らえるか。
さて、改めて問おう。お前は何者だ。名は四天道士。それより他は何も知らぬ。では問いを変えよう。己が何者か知りたくはないか。お前がその答えを持つというのか。いや、おそらく答えはお前の中にある。それを引き出す手伝いをしようというのだ。この私に協力すると。その代わり我らにも協力してもらおう。いいだろう。俺たちの勝利だ。ありがとう。迷惑かけてごめんよ。これからは私も一緒に行くからね。龍禅様を守ること、それが私の使命だから。一も長政様と共に参ります。お市様が無事ならば人に仇なす理由もない。今私の美しさが求められているのですね。いいでしょう。存分にご堪能ください。ところで大事なことを忘れている気がするのだが。ああ、そうか、脅威だ。脅威。うまくいったわ。さすが。あなたはすごいのだな。おお。